うん。行こう行こうね。うん、行こう行こう。うん。うん、行こう行こうね。うん。うん、行こう行こうね。うん。行こう行こう。カラカラ。カラカラ。じゃれ合ってると思います。すごい賑やかになっちゃった。うん、どっちも嫌がってないですよね。まあ、若干エマメちゃんがこの銀ちゃんの子猫のパワーに圧倒されてる気はするけど、でも追っかけたりしてるからな。まあ喧嘩はしてない感じですね。見た感じそういうふうに思いますけど、カメラが追っつかない。遊んでます。エマメちゃんが遊んであげてます。もうどっちもね、特に銀ちゃん遊びたくてしょうがなかったからね。遊んでもらいたくてしょうがなさそうだったから爆発しちゃってる感じ。これぐらいにしとくか。どう？もっと遊びたいのかな、それとも中断した方がいいのかな。はいはい。
お姉ちゃんがいるからいつまでチャルシの食いつきが悪いです。それからもう結構走って疲れたんじゃないか。疲れてない？銀ちゃん、銀ちゃん、お姉ちゃんにいっぱい遊んでもらいたいの？また一個一個ね。うん。まちゃん、一個一個ね。おお。ヒヤヒヤするな。まちゃん、まちゃん、一個一個ね。一個一個ね。はいはい。ほどほどにしてください。山ちゃん。あはは。はいはいはい。はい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 。はいはい。はい。はいはい。もう終わりにしますよ。はいはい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 はいはい。はいはい。はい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 。はいはい、終わり終わり。はい、また今度ね。まめちゃんありがとう。まめ、ありがとう。